どこでしょう。299をずっと下ってきました。ここです。今クリア。乙女の森バンガロー、頑張ろう。バンガロー村、頑張ろう村じゃないな。いやー、いいとこですよこれ。住んでしくていいですね。ちょっと10分ぐらい休憩しましょう。やってません。ありゃー、残念。ターンうわマジですか。グリーンあそこ来たのかな。いやいや、私にな。あと半分しかない。行きます。ライデンとどろくらい。238、あ、出てました。いやー、すごいね。知ってます？映ってる？いやー、見てね。すげえこれ。見えるかな。いやー、なんですごいね、よう作ったのか。あ、ダムもついてた。鉄道焼きに鉄道なのか。復旧してね。あ、よかった。非常だ。うおー、いやー、あ、だいぶ水がないっす。目の前に来ちゃった。
暑い。暑い。うん。わあ、見えないけど。歩いてるの？嫌だね。いやー、ここまで行きたくないね。まだできないです。終わり。